夜明けだ。桐生は立花を渡さねえって腹です。堂島の親父につなげ。親父、阿波です。例の件ですが、やっぱり桐生は始末します。やつは立花おりませんでした。堂島組に義理書いたけじめはきっちりつけさせます。ええ、では。構いませんよね、久世の兄貴。わざわざ俺に聞く必要もねえだろう。この一件はお前の仕切りだ。俺は兵隊として働くだけだ。そう言わんでくださいよ、兄貴。俺はきっちり筋道通してやってるつもりですよ。それについて風間組にもご理解いただけますよね、柏木さん。どういう意味でしょう。元はといえ桐生は風間の頭が拾ってきたわけです。堂島組でそのガキ始末すんのに、風間組には特にこの事務所ごと振るってもらわなきゃ筋が通らねえ。違いますか。いえ、おっしゃる通りです。だったらそろそろ始めましょうよ。そうだな。桐生探し出してここに連れてこい。やつは簡単にはぶち殺さない。生け捕りにして俺の前に出した。へい。
おい、人を集めてこい。キリュウを見つけたってな。ピッ。街中逃げ場はねえってわけか。おい、分かってんな、キリュウ。抵抗したって無駄だ。おっつけ、ここは堂島組でごった返す。に、こっちは一人だ。遠慮する気はねえ。そうまでして死にたかねえか。みっともねえ。裏切り者が身の程をわきまえろや。Yeah!
分かった。
減観念しろ。やべ、Yeah!
っさと片付けるぞ。ここまでだ。
ねえ、ヤクザに追われてるんでしょあんた。そんな風に街歩き回ってたらまたすぐ見つかっちゃ。あんたさえよかったらちょっとうちの店に寄ってかな。何？うちの店ちょっと作りが特殊でさ、裏から下水道に降りて。なんで俺を助ける？あんたを追いかけてんのが堂島組だから。いつも偉そうにしてさ。そいつら好きなやつなんてこの町にはいないよ。それに若いいい男がヤクザに消されるなんてもったいないし。まあ他に当てがあるならいいけど。わかった。頼む。じゃあこっち来て。もたもたしてると奴らに見つかっちゃうよ。
確かにあんたの店は変わってる。こんなとこに出れんのか。店の前のオーナーが仇じゃなかったみたいね。何に怯えてたか知らないけど、こんな抜け道用意してさ。匂いは我慢して。この先はどこまで繋がってる？劇場広場の方に繋がってるみたい。わざわざ確かめたことはないの。でもどこかしら上に上がれる場所があるんだと思う。出なきゃ抜け道に使えないものね。今頃堂島組はうちの店の周りに集まってきてるだろうから、この道使ってうまくやればどこかに逃げ込めるんじゃない？ああ、助かった、ありがとう。いつか街を自由に歩けるようになったら今度は客として来る。ごめんね、多分そんな日は来ない。しましてくれるぜ。くせ。さっき飲んだのはあんたが仕向けたのか。お前に一ついいことを教えといてやる。極道ってのはな、ボクシングとは違え、喧嘩に負けた奴が敗者になるんじゃねえ。最後まで張り続けらんなかった奴が負けるんだよ。ああ、そうだろう。極道の世界に KO はねえ。俺はな、キリュウ、指の一本や二本なくそうが、阿波野や渋沢に頭取られようが、そんなことは構えしねえんだ。命ある限り何度でも這い上がってやる。だからよ、てめえみたいな半端もんが一番許せねえんだよ。死ねえ、バカや。
待てこれ。